You were the type that eclipsed the room. I was the one who arrived too soon. But no one would ever bet against us. If they saw us exchanging glances, I was too busy to fall in love. You were too busy to break my heart. Nobody else was there to stop us. Nobody else was there to warn us. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up? 暗くなってきたからね。橋とね、そうだね。第一難関。献血を見ながらこれダンクのふるさと。通ったっけここ？あ、通ってるか。そうだね。今7時だね。7時で豊田まで3時間49分。314キロ。半分来たか？ざっくり半分。Nobody's gonna come and save us. We cash in too many empty favors, yeah. Now we go on and on with this poor love song we've been working on far too long, baby. Do you still remember when our hearts tuned up spontaneously? じゃあ行きますか。7時半34分。はい、トイレ休憩で向かいます。3時間30分。 Something to remind us that we're better than this poor love song. 次あたりでご飯食べようかなって感じだね。全然大丈夫。あ、大丈最後夫。大丈夫。負けないで歌うから。大丈夫。大丈夫。最後ザード歌うから。大丈夫です。楽しみにしてね。大丈夫です。出発。行くぞー。じゃあ鈴鹿でご飯を食べましょう。8時になるからちょっと休憩で、私は仕事の後に旅に出てきたからお風呂に入ってないからお風呂に入って、その間にりゅうちゃんに子供たちにご飯食べさせてもらって、ご飯済ませておいてもらって、私はなんか走りながら食べれるご飯を買ってくればいいかな。綺麗だね。初めてだね。簡単に見てる。そう言ってくるから。でも結構ここなんかいろいろあったよね。セブンとかなんか買ってくる。ゆうちゃん何食べるの？これ？じゃあなんか買ってくる。じゃあね、お風呂行ってきます。マジっすか。雨や雨。やばい、また雨降ってきそう。雨はいいんだけどね。風がね、風も結構ある。まだ吹いてないか。風が吹かなきゃ全然いい。じゃあ行きますか。9時半。ここどこだろうね。まだ滋賀かな。京都はもう入った？いやでも京都入ってないかな。まだ京都入ってない。じゃあまだ滋賀あたり走ってる。結構また雨が強くなってきた。10時52分。
ましたね、とうとう明石海峡大橋第二関門。まあまあ吹いてる。どう？まあまあ吹いてる？あ、でも全然大丈夫そう？まあ、一応ゆっくりめにね。12メートルだからね。12メートルって結構？結構吹いてるよ。お、この先はなんだっけ？鳴門海峡か。鳴門海峡。今度鳴門海峡も当たってるよ。渦潮でございます。そうだね。はい。おー、淡路島。あ、超吹いてる風。嘘。なんかそんなにでもね、感じゆうちゃんのないけどね。ブゴーみたいな運のないもんね。転がブローみたいなのはないね。なんだろうね。よく立ってるじゃん、こういうとこに変なうん。鯉のぼりみたいな。うん。真横向いてるからさ。結構吹いてんだね。吹いてんな。安心して渡れた。着きました。そうやったらお前ね。そうそうそう。忘れた？お、見せて。じゃーん、来たね。じゃあ行ってみよう。お、そこにもう一個スタンプがあるの？これは何？あ、スタンプラリーがあるんだ。どうする？好きなとこ押していいよ。おう、行ってみよう。あと51分。12時ちょいだね。そうだね。ここから真っ暗道を通って徳島入りしたいと思います。大丈夫、りゅうちゃん。ちょっと疲れてきた。風がね、吹いてきてね。やっぱりね。そうだね、音がするもんね、風がね。雨はそうでもないけど、ちょっと風が出てきた。暗すぎてマジで寝れる。暗いよね、ずっと。鳴門海峡大橋、徳島入りですね。とうとう渦潮越え。渦潮越えでございます。年ぶりです。暗くて何も見えません。おお、橋だってなんないね、まだ暗すぎて。お、鳴門橋橋。暗いね、夜は。お、ギリッギリ12時なる前に。これかな。うん。23時56分。完走です。あともうちょっとです。目的地まで14分。結構取られるね。いつもなのか台風だからなのか。ね、まあいつもとわけではないんだろう徳島入りました。お疲れ様でした。もうゴール。もうゴール。でも本当に何にもない。トイレ。けど。まあいいんじゃない？朝起きて考えます。そうだね。ただ暑いのか寒いのかが分からん。クーラー必要これ。ちょっと25度だよ。大丈夫だじゃあ。うお疲れ様でした。大丈夫ですか？ん。大丈夫。じゃあ寝る準備しますか。そうだね。
島通行止めにして。明石海峡からさ、うんもう渡れないの。通行止めになってる、やば。でここ鳴門もダメだもん。やっぱこれだったね。じゃああ来といて正解だ。よかった。昨日眠いけど頑張った甲斐だったね。なんとか四国入りができたからね。この辺は時間が経てば経つほどもったんですよ、なんてくんだ。やばいね。っていう感じ。ああ、8時ぐらいでちょっとやむのか。ほら。じゃあ8時9時のちょっと弱まり見てみる。12時過ぎるとやんでくる。もうシャワーだよ、シャワー。シャンプーできるよ、外。じゃあ25ミリとか24ミリとか10ミリとかだから。やばい。止まれた。走るしかないからね。一緒に走るぞ。行くぞ。やばい。でも本当に行くの出るこれ。この中、はい、行くぞ。行きます。やばいぜ。大丈夫？ドンキーコングのドア飛ばされちゃうかもしんないよこれ。ちょっと待つ。行くの？ポケモンのねこれ。父ちゃん行くぞ。バンド積まれる。ポケモンのバンドとドンキーのバンドが。見てて、スズメ。雨だから困ってんだよみんな。よーし車まで行くぞレッツわーやばいやばいやばい早く入って。濡れた濡れためっちゃ濡れたよ。足と。比べると小さい。手より小さいな。お腹たれ。運転してくれるのか？サンキューな。ガススタイルで。パンバターね。これはね、みんなパン。ウインナーパン？ウインナーも焼くじゃん。バターパン。順番がここがあるからうるさい。どうしてストレートがあんの？どうしてストレートがあんの？ここで持ってきたぞ。チョコレート入れたら美味しいかなーって。そんなバターかチョコレートでしょう。の。何ないよ。いただきますして食べてね。いただきます。いただきます。やばいことになってる。ヘルメットじゃないよ。いいよ。いいよ。外が騒がしい。うん。台風だからね。あ、溶けてない。
水出てきた。したらお湯。まだだよ。もう一回お願いしようかな。いいよ。いやでも昨日全然寝れなかったな。マジで。うもう俺も寝たり起きたりだけど、まあ全く寝れなくはなかったかん。雨の音と風ら。とまた。風で揺れるじゃん。あ若干酔うんだよね。あ。マジで。僕1時に寝た。あーと思って。とっちゃん、う僕1時に寝た。ん。ね。そうだ午前1時。そうだよね。で3時に起きた時はもう暑さが限界で、あこの私が扇風機を欲しいってなかなかないからね。まあまあそうだね確かに。風嫌いだから。剣当てゲーム。はい。てるくんもはい。山のえ？家。山の家。何？山の家。山の家？うん。何それ？そんな北海道。県ない。さあ今日はどこの県に来たでしょうか。静岡。静岡通りましたね。あとは静岡通りました。青森。その後愛知通りました。愛知。辿ってってみ。愛知。ギブ。ギブ？ギブなんてないんだよ。岐阜じゃない。ギブ。愛知どと愛知。愛知行って三重に行って愛知どとよ。三重。滋賀に行って滋賀にいて。京都に行って京都にいて。大阪に行って大阪よ。大阪。あった？大阪か？はい辿ってる？大阪。大阪行って兵庫に行きました。京都行きました。兵庫行った？で兵庫から淡路島行きました。出てきたな。淡路島ないか。そこからじゃあ徳島。徳島見えた？あった。で今徳島にいてここから高知に行きます。高知。いやそれ近いじゃん。近いか？父ちゃんとさあちゃんの弟。でテルがお母ちゃんを取る。俺が春の弟。でおしいの父ちゃんとさあちゃんを取って俺が母ちゃん春の弟。がテルの取る。それでいいの出ましたね。またさっきの鶴今ジョーカー見えた。テル。テルジョーカー見えた。ポンキ。さあ何を持って怪しいことありゅうちゃんが持ってるわ。これはお父ちゃん。それは春田持ってるわ。本当かな？これは絶対春はい取って。田。ロッなんか怪しいのあんだよな1枚。絶対これだろう。見えちゃった素敵。お違う。お父ちゃんじゃない。お父ちゃんじゃない。やっと2枚出たよ。じゃあ11時になったんで向かいますか。何時間3時間半。半。でもまあ2広時だからね。め市場までゆっくり下道で行こうか。そうだね。多分九州じゃない高知の方行けば多少雨弱まってるでしああそうとさもう高知に行ったらもう全然。ょね。多分この辺だけが雨すごいから行今ね。ってみようか。安全運転で出発シート。レッツゴー。じゃあゆっくり安全運転で行きましょう。この辺はもうどこもお休みだね多分。青森とかもあるからなのかな。それでもうでこっちがメインとか。外出れるような雨風じゃないもんね。まあそうだね。やってないやってるやってるでしょ。やってる。観測史上最も多くなりました。また風がやばいね。大丈夫。過酷だ。過酷だねこれ。過酷だ。急に過酷。でも安いんじゃない？147だったら。
家のこと変わんないよ。お何リッターまで入るのこれ。結構入んじゃない？カスカスだったから。8000円ぐらいか。そうだね。高くなったね。ありがとう、安いセルフ。助かったよ。いや、ここは持ってないだけだ。車で隠れてるからね。入れてもらえるからね。やばい、40%増量。袋もでかいもんね。うん。やば。超でか。やば。でか。高いでしょこれ。いいスナック。はい。こういうのもあんだ。ここにも。昔ながらの自販機のうどんとかなんて。あ、うどんね。あそこにもあったよ。群馬のやつね。があそこにもあった。あった。同じような。私はスパイシーチキン。いただきます。阿波町。この辺なのかな。ね、どこなの？ねえうわ、すごい、やばいやばいやばい、右見て。ね。ほら、やうわ。ばい。やばいね。氾濫するじゃんこれ。やばい。いつもはこんな川じゃないんだろうな。茶色い。吉野川。一級河川。吉野川。なんて読むの？さっき言った時、貞光悠々館。貞光悠々館。半田そうめんやってる？やっている？ねやっている？ね、やっている。かろうじて。お、ついてみよう。阿波踊り料理半田そうめん食べられます。そうめん。食べてみたいね。今日お休み？こっちはレストランはやってるんだ。じゃあちょっと行ってみようぜ。冷やしぶっかけそうめん。カレー。お願いをメスにした。今日なんてヒレカツスタイルだね。美味しそう。阿波御膳。鉄板焼き定食これじゃん。ねハンドそうめん。そうめんもついてくるから。みぞれって何？みぞれ。これは甘いやつ。あ、こうですかな。あれにする？じゃあ2つとカレーとお子様セット。春カレー。うん、お子様カレー。うん、なんだこれは。
ャーハンないっすね。そうなんですよ。あ、美味しそう。お子様スイート。はるくんはお子様カレー。もりもりじゃん、なんかすごいね。いっぱい入ってる。もりもり。めっちゃいい匂いするよね。ね。サラダ。いただきます。いただきます。コークじゃあ先にあるよ。ほら。そうめんいただこうかな。あったかいそうめんなんだね。あったかいんだ。なんかしかも結構太いほら。本当だ。うまっ。食べておもろ。大事うまい。美味しいこれ。じゃあ行ってみよう。食べてみたはる。下にね、火がつく道具が入ってる。しっかり系。あ、うまい。ポン酢かなこれ。ポン酢でもピリ辛系。うまっ。美味しい。食べて食べるしちゃうの。見て、俺やったんだよ。やったよ。ね。美味しかった。阿波踊り。うん。よし、じゃあ次は向かう行こう。広めまで。行きましょう。浮遊感美味しかった。美味しかったね。阿波踊りはあんまり考えてなかったから。ああね。個人的にも奥久慈しゃもよりは好きだな。うん。美味しかった。くじくしもよくわかんないです。うんしかも炭で焼いたのによくわかんなかったか硬いら。食感がね、うん。噛めば噛むほどっていうのも分かるんだけどさ、うん。年寄りじゃないから別に噛めるんだけどさ、んそんなに、そうだね。阿波踊りの勝ちだ。ね、鉄板で焼いてあんだけうまいんだからさ、う火で焼いたら美味しいかもしれないね。ん。そうめん美味しかったな。ああ、美味しかった。そうめんって感じ。なんだろう、想像してるそうめんの細さではないからあれだけど。牛麺。うん。ツルツルして美味しかっ美味しかった。た。出汁が美味しいんだろうなあれ。わかめもちゃんとあれかな、ナルトのわかめだった。ねナルトっていうかね。どうなんだろうね。わけも美味しかったです。